事件です。なんとここビッグマッチ八田島店様で緊急企画が行われているようです。早速私行ってきます。あちらに天草康夫さんいらっしゃいますので、まずはちょっと突撃してみたいと思います。緊急企画をされているというふうにお聞きしたんですが、です、ねはい、一体どんな企画なんでしょうか。ビッグマーチさんの30人のスタッフさんを書いて、はい、まあ、こう貼っていって一つの作品にするっていうものなんですけど、ちょっとサイズもでかくて、あ、そうですよね、ちょっと30人書いたら何時に終わるか分かんないっていう書き終わるまで帰れないっていう過酷な企画なんですけど、下手したら閉店までなっちゃうかもしれないっていう。さあ、この緊急企画一体何時までかかるのか、引き続きレポートしてまいりたいと思います。ここで記念すべき1枚目、早速スタッフさんに貼っていただきたいと思います。それではお願いします。記念すべき1枚目の方が、はい、貼られましたね。貼られました。ご感想をいただけますか。これがあと29枚。しもしも、なぎさのらです。さあ、お時間はですね、なんと4時を回ったところ、開始から6時間が経ちました。さあ、似顔絵一体何枚できてるでしょうか。こちら6時間経って15枚完成しました。6時間あと必要という、計算になっております。天草先生、またまた書いているところ、はい、失礼いたします、はいはい、似顔絵の方が15枚半分の方、はい、完成いたしましたが、はい、今のお気持ちはいかがでしょうか。先が長いです。先が長いです。はい、皆様バンバンコ。さあ、なんとですね、開始からもう9時間が経とうとしております。さあ、もう外見ていただくと分かるんですけども、すっかり真っ暗になってしまいました。さあ、進行状況の方ですね、ちょっと店内の方様子見てみたいと思います。またまた書いてるところすみません。はいはい、どうですか天草先生。もうだいぶ進んで、もうこれラストスパートですね。あ、本当ですか。はい、疲労感も出てくる時間ではあると思うのですが、そうですよね。ラストスパートよろしくお願いいたします。頑張ります。ポロロンさんにもインタビューしてみたいと思います。ちょっとポロロンさん、なんか気だるい感じ。ポロロンさん、調子はいかがでしょうか。もう無理です。疲労困憊な感じで、ほげん疲れると思わんかったです。ほげんの方が出てまいりましたね。ポロロンさんはどちら出身なんでしたっけ。僕は熊本から出てきたんですよ。ああ、そうなんですね。今日はじゃあ熊本から来ていただいて、天草康夫さんがね、はい、天草出身ということで先輩なんで。あ、なるほど。どぎゃんかして力にならんといけんと思いながら、はい、ちょっと何言ってるか分かんないんですけど。終わりました。はい、それでは完成したみたいですので、ぜひ皆様こちらどうぞ。
見事天草先生書き上げました。はい、書きました。さあ今のお気持ちいかがでしょうか。いや途中、はい、本当もっと時間かかると思ってたんですけど、はい、いやもう終わった時はほっとして達成感がありますね。あー素晴らしい。ペタを塗って手伝ってもらったんですごいそれがあったんですごい楽でした。毛がありがとうございました。ペタ頑張った甲斐がありましたね。似顔絵を描くっていうのは結構いつもやってるんですけど、こういう感じでなんかこうオブジェっていうか感じにしていくっていうのは初めてですね。スタッフさんを描いてまあでも楽しかったですね。やってみたかったんでこういうこともまあ漫画家でがホールに来てできることの新しいことまたやれたなと思ってるんで、それ楽しかったです。お疲れ様でした。終了。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。バイバーイ。